トヨタは新型カローラツーリングの開発を進めていると噂されています。カローラシリーズはトヨタの看板車種のため、新型カローラツーリングは大幅な進化が予想されます。事実、トヨタは次世代エンジンとして1.5リッターの環境性能型エンジンを公開しており、このエンジンは新型カローラシリーズに搭載すると言われています。また、ストロングハイブリッドにもこの環境性能型エンジンが搭載され、最新のトヨタハイブリッドユニットと融合することで、驚きの加速力と低燃費を実現すると囁かれています。また、新型カローラツーリングは、最新のブランドデザインであるハンマーヘッドスタイルにより、プリウスやクラウンのような斬新でスタイリッシュな外観スタイルになると期待されます。このため、新型カローラツーリングは絶対欲しくなっちゃいますよね。新型カローラツーリング、車体サイズは長さ 4490mm、横幅 1695mm、高さ 1415mm、タイヤ間の距離 2650mm。新型カローラツーリングはフルモデルチェンジにより、車体サイズが一回り小さくなると予想されます。このため、全体的に 20mm くらい小さくなり、高級感や見た目がスポーティーでスタイリッシュになるでしょう。また、前高も低くなり、プリウスのようなスポーティー路線を引き継ぐと言われています。このため、一目見ただけで気に入るデザインになるでしょう。新型カローラツーリング、最新のブランドデザインか？最近のトヨタ車は、新型ヤリスや新型ハリアーも、トヨタのブランドデザインであるハンマーヘッドスタイルを採用すると噂されています。このため、新型カローラツーリングも、ハンマーヘッドスタイルを採用することは確実です。また、リアビューも最近のトレンドである SUV のようなデザインとなり、テールランプは横一文字のデザインとすることで、ライド&ローを強調した存在感とマッスル感のあるデザインになるでしょう。新型カローラツーリング、次世代エンジン搭載か？ 1500cc 直列4気筒ガソリンナトリウムエンジン。エンジン126馬力 6700rpm。エンジン149ニュートン 4500rpm。駆動方式 2WD、4WD。トランスミッション6速マニュアルダイレクトシフト CVT。燃料消費率 24.6km。自動車情報サイトでは、新型カローラツーリングには 1500cc の次世代環境性能エンジンの搭載が噂されています。これは、すでにトヨタが世界初公開しており、確か、新型カローラツーリングをメインに搭載する。と報道していたと思います。このため、新型カローラツーリングに 1500cc の直列4気筒環境性能型エンジンの搭載が確実です。このエンジンは、エンジンのパワフル感は、ほぼ変更ないと思われます。しかし、環境性能や燃費は一級品のため、従来のエンジンと比べて 20% 以上燃費が向上すると期待できます。このことから、燃料消費率 25km に迫る驚異的な燃費になるでしょう。新型カローラツーリング、次世代ハイブリッドシステム搭載か？ 1500cc 直列4気筒エンジンに電気モーター。エンジン112馬力135ニュートン。モーター86馬力181ニュートン。駆動方式 2WD、4WD。トランスミッション電気式 CVT E4。燃料消費率 38.2km。新型カローラツーリングは、ストロングハイブリッドの搭載は確実で、先ほどの 1.5 リッター環境性能型エンジンに、小型、軽量化された最新のハイブリッドユニットを備えてくると考えられます。このため、エンジン単体でも低燃費でしたが、新開発トヨタハイブリッドユニットにより、さらに燃費が伸び、カタログ燃費で 40km に近い低燃費が期待できます。また、燃費だけでなく動力性能も優れており、エンジンとモーターが絶妙に動力伝達することで、2.5 リッターガソリンエンジン並みの加速力を達成するでしょう。新型カローラツーリング、車体価格は？ガソリンエンジン220万円から265万円。トヨタハイブリッドシステム268万円から320万円。
新型カローラツーリングは物価高騰などもあり、さらに価格アップは避けられないでしょう。しかし、テンガプラットフォームや最新のエンジンを搭載することで商品力をアップすると予想されます。また、ハイブリッドシステムはさらに高いですが、動力性能や燃費の向上により注目を集めることになるでしょう。最後までご視聴ありがとうございました。高評価やチャンネル登録をお願いします。ご視聴ありがとうございました。高評価やチャンネル登録をお願いします。